はい、本日はですね、視聴者さんに聞いたあなたの趣味は何ですかという動画をね、撮っていきたいなというふうに思います。ということで、以前ですね、アンケートで視聴者さんに趣味って何ですかということでね、いろいろ聞かせていただきました。そしたらね、まあいろんな答えが来た中でですね、まあもしかしたら見ていただいている方の中で、いや趣味俺実はないねんと、ちょっと困ってて休日の過ごし方何かええのあると思ってたらね、これ見ていただいて、あ、同世代の人とか、まあこういう、まあ大体見てもらってるのって、まあ20代後半から40代ぐらいがメインかな。もうここの層が一番多いんですけど、ここのね、同世代の方とかが、あ、こんな趣味あんねや、あんな趣味あんねやとか、ともすればね、60代の方も見てくれてるから、あ、今の若い子はこんなことに興味があんねんなとかね、今じゃあ逆に10代の人やったらね、あ、年いったらこんなことしてみたいなとかっていうのをね、あ、そういう趣味は何なんですかというところね、今からお話ししていこうと思っております。まあなのでね、本日の流れとしてですね、まあ趣味の多かった順番っていうところでね、バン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 って話はいっていくんですけども、まあ、僕がね、好きな趣味っていうのもやっぱり多かったっていうか、あったのはあったんですけど、それ以外のね、あ、こんなこと趣味にしてはんねやというね、ちょっと少数派の意見というかね、あんまりそれって趣味なんかなとかで、よく分からへんのもあったりするんで、そういうところをね、お話ししていこうと思います。まあ、今回ね、あのアンケートに答えていただいた方っていうのが9000名以上の方に答えていただいて、一応5択僕用意したんですね。で、それが例えばキャンプとかバイクとか、あと登山、サーフィン、その他っていうこの5つで用意したんですけど、一番多かったのはその他なんですよね。だからこれは後々喋っていきます。じゃあその次に多かったのは何なのというと、まあ実質第一になると思うんですけど、これがね、キャンプになってます。まあキャンプは一応人数で言うと1400人ぐらいの方がね、あの趣味キャンプなんですっていうことを言ってはって、まあ特にこのコロナでね、増えたっていうのもあるんやけども、あのまあ実はコロナ前からやってたっていう人もいてるし、ある程度年齢重ねてきたらね、やっぱキャンプっていいですよねっていう方多いんですよね。だからまあ確かにこれは僕の視聴者さんらしい、ほんま30代以上の方がどっぷりハマっていくってなったら、あ、キャンプかなと。そんな20代前半の時僕全然分かりませんでした。自然の良さ、は、何がええのと、あんな虫寄って暑くて寒くて何がええんですかと思ったけど、今となればちょっと分かりますね。あ、確かにキャンプいいよねというところでね、キャンプは多かったです。で、その次に多かったのというのがですね、バイクなんですね。バイクがなんと 10% ぐらいいてたんで、900人ぐらいの方がね、バイクとおっしゃってあって、これもね、さっきのキャンプにちょっと似てるっちゃ似てるんですけども、これやっぱお金かかるんですよね。僕もあのバイク乗ってるか分かるんやけども、とにかく金がかかる。で、中古でたとえ買ったとしてもカスタムしたいってなったら、え、こんなわけわからん鉄の塊が数万もすんのとかね、もうほんまわけわからんところにお金飛んでいくんですよ。で、まあ工賃やなんやとか言ったらね、まあ何十万で一気にバーンと飛んでったりするんで、これ金かかるやねと。そやからまだちょっとね、あの給料的に少ない時とか、20代前半の時はちょっとこれ用バイクまで手出へんかなっていう感じはあるんですけども、バイクっていう方もね、非常に多かったということでね。ただバイクに関してはね、出会いはございません。あのバイクって乗ってたらかっこいいかなとかって僕も思ってたんやけども、バイク乗ってて、あの駅とかで、道の駅とか、あと高速のパーキングとかで、ね、ちょっと喋ったりする人ってね、いてるんですけどね、大体それおっさん、おっさんとばっかり仲良くなってね、あの女の子と出会うこと全くございませんので、あ、バイクってかっこいいから乗ってみたいなと思ってある方はね、あの残念ながら出会いはないよと。全然キラキラした出会いはないんやけど、それでもよかったらおじさんの世界どうぞっていうところであったりだとか、あとそれ以外にあった登山ね、登山も次に多かって、一応800名ぐらいの方がね、言ってはったんですけど、僕のチャンネルってね、登山やってへんから、そんな登山の方いらっしゃらへんかなと思ったんですけど、意外や意外とね、やっぱりあのファッションのところで登山見てくれてる方もね、いらっしゃるんかなと思うんですけども、まあ登山も多かったと。で、その次にはですね、あ、これ意外と少ないなっていうのはサーフィンね。サーフィンの方はなんとね、ナンパ 6% ぐらいだかな、450人ぐらいの方しかいてはらないということで、ああ、そうか、僕も最近丘サーファーでね、サーフィンやってないから、ちょっとサーファーの人がね、みんな離れていったんかもしれないですね。あのこいつもサーフィンサーフィンって口では言ってるけど、全くやらへんから、ほんまに丘サーファーになってるからね、あのこいつのとこはもうエヴァーまで離れていったんかもしれないんですけど、まあそんな順番でね、あのランキング的には多かったです。で、対してね、次はね、番外編としてはどんなんがあったんかというのをね、もうここにスクショしてお見せさせていただこうと思います。お見せさせていこう、ちょっとどうなってるか分からんけども、これね、嫁がいつもアンケート取ってくれておりますので、本当にいつも嫁ありがとうございました。一番上にね、書いてるところっていうのは、これ嫁の字で書いてくれてるんですけども、11人ね、わけわからんこと言うてますので、これはちょっと一回飛ばそうかなと思います。あの 100% これ狙いに来てるでしょ。僕あの狙いに来たやつは、すっちゃんと見逃します。あの振りません。そういうのにはフルスイングしませんのでね、残念ながらこちらスルーさせていただくと。で、次はね、経年変化、それって趣味なんですかと。経年変化は確かにいいですよ、僕も好きやけども、趣味なんですかって言われて、経年変化ですねって言えるほどね、そこまでまだ味を感じれてないんでね、まあ、これはすごいなと思って。で、その次はね、お酒の飲み歩き、あー、これは分かりますよね。結構ね、今コロナでそれこそできんけども、また落ち着いたらね、できるんちゃうかっていうことがあったり、次ライブに行く、なんかアーティスト
ストなんかな、ちょっと分からへんけども、まあライブ音楽好きな方ってね、ライブ行くっていうのがあったりだとか、あとまあアニメっていうのもありましたね。アニメもね、僕はほんまに分からへんからね、アニメとか全然知らないんですか。アニメがあったりする、ゲームですね、ゲームも僕全くやらへんからちょっと分からへんのですけど、ゲームがあると。で次はね、ハイエンドオーディオ、まあこれも音楽系なんかな、ちょっと分からへんけど、次もアコースティックギターもまあ音楽系やからね、ちょっと分からへんという感じで、でそして次がランニングですね。未だに僕走ろうとは思えないですね。走っててね、あのランニングして歩く人って気持ちいいって言うじゃないですか。それ気持ちいいって言ったら、ちょっともうすごい自分をいじめるの好きなんやなと思ってんで、全然気持ちよくない、もうはぁ言ってしんどいだけやからね。ちょっと僕ランニングは用できへんねんけども、まあランニングとは。でその次やってゴルフですよね。ゴルフもね、結構最近やってる人多いですよね。最近っていうか20代中盤ぐらいから結構増えるんですよね、一気にね。あの会社でゴルフやりだしてんとか言い出してね、ほんなら地元のやつとかもね、俺もそうそう最近やりだしてんとかね、いっちょ前にゴルフやってんなーってね、あのそんなんやってるんですけど、そんなんがあったりだとか、あとはスノーボードですね。まあ、これはアウトドアっぽい感じですね。スノーボードがスキーとかもね。でそれ以外にも釣りね、あ釣り行ってたかと、ちょっと忘れてました。釣り、そういやそうですよね、釣りやなーっていうことで、これもコメント欄でねいただいたんですが、ありがとうございました。次ね、水泳ということで、これちょっと水泳っていうのはね、いつどこでやってるんか分からんけども、なんかちょっとジムとか通ってんのかな、あの分かりませんけど、水泳やってるということでやったりとか、あとまあこれ僕のチャンネルらしいですね、ノース集めということでね、まあノースエースのアイテムを集めるのが、趣味なんですということで、まあ、これも立派な趣味ですよね。で次がね、サバゲーということで、サバゲーもね、確かにこれ入れとってもよかったな、面白いやろうな、サバゲーね、よかったな。僕も一回だけやったことあるんですけどね、まあそんなのがあったとか。そしてその次がちょっと変わってますよね、お金使ってる人を眺めるのが趣味ですなんていうことでね、非常に興味深い人ではあるんやけども、実際目の前で何が趣味ですか、いや僕ね、お金使ってる人を眺めるのが趣味なんですよって言われたら、ところで今日ってあったかいですよねって話変えたくなりますよね。あんまりその人とは深く話さん方がなんかちょっと怖い感じがしますのでね、興味あるんやけども深入りちょっとしづらいような雰囲気もあるなっていうことがあったりだとか、あとその時はダーツね、ダーツもね、飲みに行ったらダーツするっていうことがあったり、まあ YouTube を見たりだとか、あとお昼寝を趣味って言ってる人もいてるんですけどね、なんてほのぼのした趣味、可愛らしい趣味やなってことですか、そんなあったり、あとミュージカルのね鑑賞をしてたりとか、次のとこ行きます、パチスロ、もうパチンコやめんかい言うてね、もう負けるで言うてんねんけども行っちゃうんですよね。ついついあの1万円札がね、お札の入り口のとこにヒューって吸い込まれていったら、もうほんま30分ぐらいしたらね、またもう1枚吸い込まれるんですよね。でまた30分ぐらいしたら吸い込まれてって、もうあっという間に2時間もたたむうちに3万ぐらいなくなってるんですよね。ほんまあれ不思議なところなんですけどもね、金食い虫のエンターテインメントなんですけど、そんなんがあったり、次はバスケとかね、これいいですよね、健康的でね、イケメンがやってるのかなっていうような感じはあるけど、でまあドライブがあったりとか、あとまあバスフィッシングね、これ釣りやないかと、さっき釣りってコメントで書いてたの、そこにもういいね押しといたらええんやけども、あえて違うんだ、釣りではない、僕はバスフィッシングなんだっていうことでね、違うところに書いていただきました。でそれ以外にもウィンドサーフィン、これもサーフィンでいいんよっていうことなんですけども、いやサーフィンとウィンドサーフィンは違うっていうことでね、細かく教えていただいている方もいらっしゃるし、次のところ見てください、登山とかね、これ上にあるやないかと、上のボタンポチってアンケート押したらそれしまいなんよっていうことなんやけども、わざわざ下に書いていただいて本当ありがとうございます。でその後はですね、あとスニーカー集め、スニーカーをね僕集めてるんだよっていう方もいらっしゃって、これ僕もね一時なりかけました、スニーカー集め出したんやけども、ちょっとこれやってたらもうきりないと思ってね、ちょっとそこで目覚ましたんですけどもね、まあ目覚ましたって言ったら集めてはる方に失礼やけども、もうきりないと思ってね、まあ僕はやめたんですけども、今その代わりね服をそう集めてる感じになってますから、そんなのがあったり、あとまあ自転車ね、マウンテンバイクとかっていうのがあったり、あとはもうバイクですよね、こうバイクも上に書いてるから、もうそれポチッと押すだけでええよと、コメント欄にわざわざバイクって歌んでも上のところにポチッと押すのがあるから、アンケート押してくれたらいいんですけどもね、まあそんなのがあったり、次ライブですよね、ライブもさっき誰か言ってたな、もう困りますよ言ってね、で次がね服ですよね、服買うの好きです、あと車もね好きですとか、あとまあ娘のコーディネートするっていうね、もうこれもちょっとほっこりするようなね趣味ですよね、娘さんをね大事にされてるということがあったり、あとまあライトソルトフィッシング、それ釣りやないかいと、それさっき釣りのところでもういいねしといたらええんやけども、それは違うんだと、僕はバスフィッシングもなくて釣りでもない、そうライトソルトフィッシングなんだということでね、わざわざ書き込んでいただきましたが、ありがとうございます。でまあそんな感じでね、あとはサウナとかサッカー自転車とかね、まあ動画編集とかウイスキーとかね、まあ、植物育成とか、あとギャンブル全般とかね、何をしとんねんってことなんですけども、ホラーゲームとか、まあいろいろそうやって書いていただきました、ね、ありがとうございます。仕事っていう方もいらっしゃるしね、あと投資をしてるんですよなんていう方もいらっしゃってね、意識の高い人もいてるっていうことなんですけども、まあ本当にね地下アイドルのオタクさんもいてる中で、まあ、いろんな方が僕の動画を見ていただいて、趣味もね楽しんでいただいてるっていうことがね、よくよく分かりましたんで、本当ありがとうございました。まあこれを機にね、まあ、新しく趣味をやるっていうのもいいやろうし、僕ねやっぱ
興味次あるなっていうのが、今バイクとかキャンプやってるんですけど、次はね釣りかなと思ってるんですよ。っていうのも登山は全く興味ないんですよ。でそれ以外にも料理も全く興味ないし、でパチンコはねもうやめたからやらへんって決めてるし、ってなってくるとね、まあ釣りぐらいかなと思ってるんですけども、さすがに今年やるかな、まあ来年ぐらいねちょっとやってみても面白いかなと思うんですけど、船酔いするんですよね。だからまずは岸とかで始めてっていうことにはなると思うんですけども、まあいずれねおいおいそういうソルトライトフィッシングとかね、バスフィッシングとかね、釣りの違いっていうのが分かってくるかなと思うんですけども、まあそんなところで皆さんの趣味は今回聞かせていただいたという内容になっております。またまたですね、いろいろアンケートねご協力いただければ嬉しいなと思いますので、今日はこの辺で終わりたいなと思います。ということで本日はですね、視聴者さんの趣味を聞いてみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。